宅配便歌の散歩、正明が行く。お元気でしょうか。ナビゲーターの石川正明です。長い人生、いつでもうまくいくとは限らない。失敗することもたくさんあり、その失敗の中には次の成功の鍵が隠されているもの。その鍵を見つけたら、もうそれは失敗ではないのです。失敗を恐れて何もしないことより、何かをやってみて失敗することの方が残るものが多いように思いますよ。なぜか実行する前に結果を先読みすることも。そんな時、失敗は成功のもと、我に返っていませんか。広がる思い、次の折々話題。悩んだり迷ったりした時、その絡んだ糸を誰かスッと引っ張ってくれないものかなと考えたことありませんか。自分の人生は自分自身が作っていくもので、問題を他の人の力を借りる前に自分が招いたものと考えた方がいいように思います。さあ、それではいつもの6月の折々お話題ですよ。6月13日はいい苗場の日です。古くから薬味として重宝されていた苗が、一年を通じて栽培が盛んで、生産が全国第1位を誇る高知県産苗がの PR が目的。6月は苗がの旬で生産量が増え、13日の1、そして3、いい苗がから6月13日を据えて、ご家庭の皆さん、この苗がを細かく刻んでお味噌汁に浮かべてみませんか。ここからは正明のホットアドバイス。一人で行くカラオケ、いわゆる人からは、一人で練習するのにぴったり。しかし、闇雲に練習しても上達そのものではなさそうですよ。次回からその具体的な練習のコツをお話ししますので、ぜひお楽しみにしてくださいね。今はカラオケのお店を休業というところもあるようですが、なんと自宅で自由に楽しんでいる人もいらっしゃるそうですよ。スマホをうまく活用して楽しく歌っている人も少なくないように聞きましたよ。いかがでしたでしょうか。ほろ酔い気分に、まさかだよね。正明の思う一言、気持ちが暗い時は明るく歌う、辛い時は微笑みを浮かべて歌ってみましょう。こんな時こそ一人カラオケを一緒にしていても面白いかもしれませんね。さあ、そんなお話をしたりなりを、私のコーナー、そろそろエンディングになるようですけれども、爽やかにエンディングとさせていただきたいと思います。ここまでのお相手は石川正明でした。未熟な私のお時間のお相手、ありがとうございます。それでは次回まで、ごきげんよう。